ようやくこの時が来たか。随分と長かったじゃねえか。貴殿との偽りなき上限定めるは恐ろしくもあった。テイテージ、気楽に行こうぜ。きっと変わりゆくことを恐れてはならぬのだ。愚かな王がもたらす破砕せよ。友よ、合わせるぞ。国、そして強兵、我が正すはそれのみよ。頭を空にして切ってこい。そうすりゃわかる。我が二刀、地に突き立てる。この国をつかむため、情も愛も刀に捨てた。命を散らすにはいい日でござるな。魔王、覇王、そして俺、一番やべえのは誰だと思う？死んだとしても俺は諦めねえ。俺の理想を望みのままに。立ち上がる。剣を飲み血を砕け。未来をつかむ力よ。この日の元をあるべき形に。我が滑る強き国に。秀吉様。何事か。秀吉様がご懸念の通り、ヨハネのごとき漆黒の艦隊が水際に出現いたしました。来たか、この国を腐らせる毒、新たなる病よ。秀吉様、どうか私に青海原へと赴き、迎撃せしめん許可を。だが我自らも出向く。秀吉様、御自らが。三成よ、敵は強大だ。我の左を守る者としてたやすく落ちるは許さぬ。はっ。我の左には三成がいる。そして我の右にはお前が。乱世を駆け抜けた英雄、創世の道のり。新たな日の元は一人の英雄により築き上げられた。
こそ布告強兵実行の時。日の本よ、永遠に強くあれ。その時代は日の本に未来永劫の栄華をもたらすのであった。